皆さんごきげんよう、デジマクッキングのチャオです。いよいよタケノコのシーズンが来ましたね。今回、意外な食材の組み合わせで味覚を堪能できる一品料理を紹介します。水にタケノコ 300g を用意したら、スライスに切ってから重ねて並べて、さらに端から細切りにしておいてください。以前アップしたタケノコの下処理の動画リンクは下の概要欄に貼り付けてますので、ご参考ください。先端の部分をスライスにしてください。業務スーパーで買ってきた山菜です。この前の料理動画にも登場しました。今回は一袋の量はちょっと多いので、固形量 150g だけ取り出して、さっと洗ったら水に15分ほど浸しておいてください。酸っぱいと感じる場合はもう少し長めに時間をとって浸してください。浸した山菜は水気をしっかり絞っておいてください。長ネギ 35g を斜めに薄切りにしておいてください。粗挽き豚肉 300g をさっと洗ってから水気を切っておいてください。鍋を中火で熱したら山菜を入れて、さらに水気を取るようにほぐしながらしっかり炒めたら取り出してください。山菜は一度炒めて水分を飛ばすことで雑味がなくなり、旨味が凝縮します。鍋を強火で再び熱したら、油を引いて豚肉を入れて炒めてください。肉全体は色が白っぽくなってきたら、紹興酒または料理酒小さじ1、白胡椒45振りをかけたら炒め続けてください。水分が飛ぶまで炒めたら、醤油大さじ2と粉唐辛子小さじ1を加えて、さらに炒めてください。油が肉から出てきて調味料が馴染んでくるまで炒めたら、油を少し足してください。長ネギを入れて香りが立つまで炒めたら、タケノコを入れてさっと炒め合わせて馴染んだら、炒めた山菜を加えてください。全体を馴染むように炒め合わせたら、水 100ml をかけてください。そして塩小さじ1くらい加えてください。味が馴染み、水分がほぼなくなるまで炒め合わせたら、火から下ろしてください。中国本場の山菜とタケノコの意外な組み合わせに豚肉を加えると、程よい酸っぱさでさっぱりした味に仕上がりました。粗挽き豚肉の存在感ある歯ごたえと、山菜とタケノコのシャキシャキ感が絶妙な一品です。山菜は現在、業務スーパーなどで本場の輸入品を手軽に買うことができます。調味料もシンプルで最強ご飯のおかずです。旬のタケノコ料理にぜひ山菜を加えてみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回もお楽しみに。